はい。えっと、今から面接ではない。今から2、3時間、4時間、5時間後に面接を控えているわけなんですが、私は、今日滑舌が良くないので、朗読をします。あとなんかちょっと面白そうやったから、ちょっとやってみようかなと思って、この銀河銀河模型の夜っていう名前がちょっと面白いっていうね、なんかすごい好奇心だけで今ちょっとここに立ってるんですけど、そうや、えー、えっとね、んまあいいか。タイトル変わってるよね。うん。オッケーオッケーオッケー。うん。オッケーでーす。じゃあやるか。で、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 できるだけ滑舌がいい感じに読む。できるだけ。じゃあ、読みましょう。鉄道、もう噛んだ。えっと、鉄道模型の夜。あ、これなんて読むんやろう。炎上等かな。なんか、全然違うの出てきたけど、炎上等合ってんのかな。まあええか。小説家らしいから、それでええらしい。でも、50年前ぐらいに死んでへんと、このやつ、この、しょうもない雑談をするんですけど、あの、50年前ぐらいに死んでへんと、この青空文庫とかいうのに載らへんらしいけど、全然載ってるけど、なんか若そうやったけどね、だいぶ。最近追加されたんかな、もしかしたら。彼の趣味は箱庭であり、鉄道の方は後からついてきた。だから、最初は小さな庭でも、庭のじゃない、家のミニチュアでも、構わなかった。かといって、教えを風呂敷に包んで旅をするような趣味があるわけでなし、収縮するの、収縮するのは持ち運びのためではなかった。旅をするのは面倒なので、宇宙の方を閉じ込めてしまう。そういう気風が彼にはあった。すなわち、旅をするなら、箱庭の中で旅をしたいのであって、箱庭を持って旅をするなどは、本末転倒ということになる。しかし一方、箱庭なるものには、息苦しさが伴うのも確かであって、それは箱という制約から来る。閉じ込めたいが、息はしたいというのが彼の贅沢すぎる悩みである。背景には空気穴がなければならぬ。それには幾筋かの道をつけてやればよい。というのが試行錯誤の末に彼が至った結論であり、右から左へ、あるいは逆に貫通する何かにおいて空気を通わせる、通らせる、通わせる。うん。手前から奥は遠近法の強調のようでややあざとい。
自動自動車教習所のような感情の道には、徒労感が伴うし、岬の果てや、盲腸線といった想像よどみに通じる。どこから来るか知らないし、どこへ行くのかもわからない。とにかくそこを経由することだけが確かな切り取られた流れが、彼の気象には合っていたのである。ふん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 。銀河鉄道の夜と全く違うっていうか、インドアな銀河鉄道の夜をしようとしてるんですね、彼は。通すものは何でもよかった。川でも道でも自由だが、ふと鉄道という単語が浮かんで、汽車が通り抜けるというのは、それだけでなんだか箱庭を最後まで作り切ることができそうな気持ちにさせるのである。そうして彼は鉄道の走る箱庭を趣味とすることになったわけだが、こうして自然に取材の旅へ出ることとなり、これは彼の頭の容積よりも空の方が広かったという事実に起因していて、つまり素材に窮してしまった。って合ってるかな？窮する。窮するって何？えっ、と、ある状態や状況に陥り、困窮したり、行き詰まったりすること。なるほど、わかった。素材に窮してしまった。なるほど。家にあるものだけだと鉄道を作るのは難しかったって話ね。オッケーオッケー。箱庭の中では、記者だけが確固たる存在感を話し続けて、彼の中の思い出たちはまるで紙がプラスチックで作られたかのように脆弱であり、直角さえも頼りなく見えたのである。箱庭作りはこうして彼の箱の外へといざ彼をか、箱庭作りはこうして彼を箱庭の外へと誘うこととなり、旅をするのも旅をするのが面倒なので、箱庭を眺めるつもりの彼は箱庭の素材を求めて旅へと出かける羽目へと陥った。その成り行きのその成り行きを奇妙とは思ったものの、意外に苦とは感じなかった。カメラを構えて模型に利用できそうな細部を集める旅は、箱庭の素材を買い出しに出かけるのと大きく変わるところがないのと、彼となんて箱庭の素材を買い出しに出かけるのと大きく変わるところがないのと彼は感じた。カメラについた望遠寄りのレンズもまたその印象を強化した。初めの頃は広角のレンズを試してみたこともあったのだが、そこに広がるまるで旅先のような光景は彼をひどく当惑させた。それほど大きな広がりは頭の中に入りきりそうになかった。彼の作るほんの30センチ四方、30センチ四方程度の箱庭は、写実的などこかの風景というものではなく、あちらこちらから集められてきた細部の集積であり、継ぎはぎから成り立っている。どこかの町のいくつかの一瞬を正確に切り取りたいのなら、まさにその時、その場所に立っているしかないのであり、箱庭など作る必要がない。自然において、今、目の前の、天気が晴れなら、
それを雨にすることはできず、春ならそれは冬ではなく、夜なら今朝ではない。彼が箱庭を愛する理由はそうした堅苦しさというか、几帳面さというものなのかを大変苦手としているからであり、あちらは朝で、こちらは夜で、あちらは春で、すぐ隣は冬であるというような庭を趣味とした。川の横には道が伸び、鉄道がその上を交差しており、ありえぬ急カーブを曲がっていくようなものを好んだ。模型に作ると、模型に作ると模型に作ると自然はどうしても間延びしていき、尺をただ縮めただけでは本物らしさは消えていく。さしすせそがだいぶ弱いな、やっぱり。らとかね。であるならば。と、彼は箱庭にやたらと、彼は箱庭にやたらと物を詰め込み始め、彼の作る箱庭はちょっとにぎやかな弁当はこのような様相を停止始めるのだが、自分の眺める世の中はまさにそのようなものだから仕方ないという気持ちがしてきて、世の中が実際にこうであればよいのにと考えてみて、こんなにごちゃごちゃとしていてはかなわないなと同時に彼は考えたりするので、ちょっと待ってね。12時のあれがなったわ。そんなだった？ 12 分だわ。えーっと、世の中が実際にこうであればよいのにと考えてみて、こんなにごちゃごちゃしてはかなわないなと同時に彼は考えたりする。片側に迫る山は狭い平地へ急速に下り、その平地には高い側から、ちょっとさ、物を読む時の喉がちょっと慣れてないな。なんかね、喉が硬くなってる気がするんだよね、最近。マッサージしよう。喉側だからあんまり強くしないようにするけど。ちょっと読んでもね、疲れるんだよね。うーん、どこまで読んだっけ。片側に迫る山は、狭い平地へ急速へ下り、平地へ急速に下り、その平地には高い川から鉄道と道路、商店街と続いている。さらに下ると、横に長い水の広がりがあり、これはおそらく海と思われ、事実瀬戸内海なのであり、その対岸には四国へと飛び、その対岸には四国へと飛び石状に続くはずの島の一部が見えている。島にはレモンが植えられており、黄色い実が点々と並ぶ。
海には2隻で水のフェリーが1組浮かんで、平地の終わるところから山はロープウェイが設置され、配置され、行方の方は箱庭の天へと消えて伺い知れない。線路は鉄道駅へ、鉄道駅と、えなんか短そうだからこれ選んだけど結構長いな。鉄道駅と、駅前のバスターミナルに出迎えられて、周囲には、え会会議場やホテルが並び、海沿いの道が現れる。小さく群れる学生の姿や、スーツケースを転がしたり、自転車を押す観光客の姿が現れ、夕食用の買い物帰りの人々と、朝会社へ行き交う人々の流れがすれ違う。夜は東から明け、西に暮れ、フェリーはその境目で、島と陸地を朝と夕と結んで行き来している。対岸までほんの数分の距離であるから、向こうで乗り降りする人の、人数さえも数えられるほどであり、フェリーは着くとすぐ離れるとまた岸に着き、2隻は互いに追いかけながら、とも、巴を描くように見えるのである。巴を描くように見えるのである。アゴニアの岸には多くのガントリ、んちょっと待って、ガントリークレーン。単語をね、単語を捉えられないのよね、私。多くのガントリークレーン。ガントリークレーンってなんだよ。はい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 。こういう感じですね。ありがとうございます。ガントリークレーンが並んでおり、浮きドックがその横腹を見せている。大きさとは駅舎をしのぐそれらの巨大構造物はまるで気配を消すかのように風景に溶け込んでしまっている。もしもそれらの大型機械に注目する者がいたならば、まるで静かな町へ巨大な怪獣たちが襲来してきたというような光景がそこに広がるはずなのだが、アコニアに配置された人々はそんな怪獣たちに気づくこともなく日常を暮らしているわけであり、今駅から出て海を眺めている彼はそれをとても不思議なことだと考えていて、ここは何としても怪獣たちを倒す手段を見つけなければと、それには爆弾が必要だろうと考えていて、爆弾といえばレモンであって、レモンといえば爆弾だから、ぜひともその箱庭にはレモンが必要だろうと思うのだが、レモンが木になるなどというのはやはり嘘ではないかと、対岸の島の一部を見ながら考えている。マジで思いついたことを文章にしてるな、この人。北国生まれの彼にとってレモンというのは遠い南の作物で、基本的に輪切りにされてて、ソーダや蜂蜜の中に沈められているものなのだった。丸ままのレモンがすでに課題であって使い切れる気もしない。これはちょっとわかりますね。うん。彼がレモンを求めるのは桃の季節に水牛のチーズと合わせるため、桃の季節に水牛のチーズと
合わせるためくらいのもので、チーズをちぎり、桃を輪切りにして塩を振る。オリーブを回しかけ。ちょっと美味しそうな話になってきた。オリーブを回しかけ、細切りにしたレモンの皮を散らすのである。専用のピーラーを試したこともあるぐらいだが、包丁で切った方が好みにあった。レモンの皮に刃を当てて、肉に当たらぬように削ぎ続けると、およそ6片くらいが取れる。皮は多めが良いとはいえ、2片もあれば十分であり、さて残りの皮はどうするか。あと2日続けて桃を食べるということだろうか。ところどころ肉をむき出しにして転がるレモンは痛々しく、これを冷蔵庫に放置したならば、干からびるうち、凄惨な気を帯びたりもして、生死に絶えない。仕方ないので、クレソンを買ってくる。ボウルにレモンの果汁を絞り、塩と胡椒、砂糖を適当に振って、なんて読むんですかね、これ。からし粉か。からし粉を溶くか、マスタードを、落とすかする。なんか桃を食べるのって、そんな感じなんだね。なんか、何スイカに塩を振るような話なのかなと思ったんだけど、なんか、全然なんか下準備が丁寧。この人料理好きなのかな。クレソンを束のままで、束のままでねじ切ってあえ、オリーブオリーブ油をかけておく。これでようやく1個のレモンを使い切ることになるのだが、一仕事という感覚がある。1個でこのありさまだから、2つとなれば気が遠くなる。そこに2個のレモンが並んでいたのなら、まずは自分の目を疑いたくなり、次には全てのレモンはただの一つのレモンの別の現れなのではないかと考えたりする。そのレモンが気になるというのは知っているのだが、彼の暮らす世界でも実際にそういうことが起こるのである。しかも果樹というのはどこかおかしいのではないかとこちらに心配になるほどの数、実を結ぶのであるから、なおさらのこと彼には尾道へと向かう動機があったのである。なるほど。この人、模型を作るために尾道まで来ましたよ。変な人だな。お菓子作ったり、尾道行ったり大変だな、この人。はい。半分飲んだら給水しようかなと思ったけど、半分がまだ見えない。尾道というこの町を彼が取材先に選んだのは、第一に緩急を求めたからだ。箱庭における上下の動きは貴重なもので、例えば100メートル進む間に10メートル上がる。100メートル進む間に10メートル上がる。
10% の勾配というのは道として急なものだが、これを30センチの箱庭に収めるならば、ほんの3センチほどにしかならず、問題さが否めない。なるほど。尾道って結構なんか坂道が多いから、そこをなんか取材しに行きたかったってことかな。ここで全高30センチを狙うとなれば、横断勾配は 100% となってしまうから、ほぼ絶壁ということになる。角度にして45度の、坂というのは、円棒にするにはただの斜面に過ぎないが、直面すると本当に垂直な壁なのだということしか思えない。その半分、せめて15センチ程度の高さが欲しいとしても、勾配は 50%。坂の角度はまだ、26度にもなるのであり、それは模型のことだから、多少の嘘はつくにせよ。風景を坂道で構成するのは無理そうであり、階段頼りになるということになる。階段ということならばと考えてみて、彼の頭に浮かんだ名前が尾道である。なるほど。第2には地形の変化が入りようだった。彼の腕では陸ばかりでは間が持ちにくい。うん、海と山を求めるならば、別に神戸でも良いだろうと出かけたこともあるのだが、何気なく電車で過ぎる分には迫って見えた山々なども、いざ箱庭に収めるという目で眺めてみると、どうにも広がりすぎであり、手に負える気がしないのである。六甲山地から淡路島あたりを含む風景を切り取ることも考えたのだが、それは大きな地勢図となり、地勢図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 。ああ、AI くん、地勢図って何ですか？なんか立体感を色で表してるやつか？あれか？首だ。うん。鉄道模型からはかけ離れてしまうことになりそうだった。そしてこれで最後なのだが、瀬戸内という言葉の響きが彼には妙に気になっていて、一度ゆっくり見ておきたいものだという気持ちがあった。それは一体海であるのか、湖なのか、川なのかという素朴な疑問が浮かぶのである。海であるのは間違いないが、それにしては流れがあると聞いたりするもの、する、聞いたりもする。北国生まれの彼にとって、瀬戸内海というのは、ひどく遠い海であり、オホーツク海や太平洋や日本海よりも遠い海であり、下手をすると地中海よりも遠さを感じる海なのである。須磨あたりの瀬戸内海はまだまだ入り口なのではないかと疑いがあった。彼が箱庭の中に取る彼が箱庭の中に取ることとなる宿は海沿いにある。かつて倉庫だった場所を改装した形で2階建てになっている。何か強い意図があったわけではなくて、検索の結果目についたものを適当に選んだだけである。
半分以上は商業施設となっており、レストランが置かれており、バーカウンターが併設される形である。土産物が並んでおり、その並びのままホテルのフロントとつながるのである。何となく高層の建物を想像していた彼は、携帯端末に表示される地図を見ながら、携帯端末、周囲を何度か、回りつつ、ホテルらしきものが見当たらないのを奇妙に思うことになるのだが、立ち止まって落ち着いて目を上げたなら、そこにはホテルの入り口があり、なるほど、そういうことであったのか、と、もう一度、倉庫風の建物を眺め直すことになり、するとそこにはホテル以外の何者でなく、今までの自分が何を見ていたものかと過去を急速に拭い去られていくこととなる。拭いあなななななな過去を急速に拭い去られていくことになる。ふんふんふんフロント、どうも。フロントで案内をこうと2階の部屋の鍵を渡されて、部屋の壁には何か、トロフィーのようなものが突き出している。マジで下手くそだな、私読むの。ここで言うトロフィーというのは、手球で、打ち取った敵の首。なるほど。なるほど。何読めない。狩猟ね。狩猟の成果の、動物の首を剥製にして壁にかけておいたりするあれのことだが、そこにあるのは、角だけであり、動物の角ではなくて、自転車のハンドルをかけておくための機材であって、そばには人間がぶら下がらぬようにという注意書きが記されている。寝室の向こう側には壁とガラスで隔てられた水場が見えて、でとかがなんかすごい空目するんだよな、私。壁側の向こうにはすぐに先ほど彼もスーツケースを引きずりながら歩いてきた、海沿いの道となっている様子があって、なるほど、道幅の向こうに掘られた世界の裏側の隠れ家に到達したような気分になった。うんうん。そう、ゲシュタイト崩壊めちゃくちゃする。ですよ。自転車というのは、いつまでも、どういうこと自転車というのは言うまでもなく、尾道の地には、しまなみ海道の、起点なのか終点なのか、とにかく瀬戸内の島をつないで四国は、今治市ね。四国は今治まで続く整備された道の、なんだっけ、読み方だけ。丹天
単点。単点なのである。車も通るが、自動車も通る。自転車も通る。自転車が通ることは有名である。全長60キロほど島々をつなぐ、海上の道が続くことになっている。はあ、なるほど。この宿はとは、彼はようやく思い立って、自転車でやってくる客を主に想定して、想定しては、想定では、え想定しては、定本では想定して、なるほど。注釈ですね。すいません。注釈まで読んじゃった。想定して、はいはい。ていたのかと、スーツケースをゴロゴロ引きずってきた自分の姿が妙におかしくなったのであり、それならば自分、それならば自分もと、それならば自分もと意気込んでから何をどうしたものかと考え始めた。いや、そうなんですよ。小説って、目が結構滑るんですよね。あの、漢字が読めなくても、声に出して読めなくても、割と、スルスルーっと読めてしまうものなんですけど、朗読となるとまたね、話が別になってきちゃって。家には確かに折りたたみ式の、けえなんすか読み方。表敬車。タイヤが小さい、自転車。なんか可愛いやつね。家には確かに折りたたみの小径自転車があるのだったが、それで60キロほど走り抜けるというのは心もとなくだよっていうの。さてそれではロードバイクを一式揃える気が起こるかというと、そうそういうものでもないのであって、では借りるかと考えてみてからようやく海の上に鉄道はあるまいというのに思い至った。なるほど。そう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 。そうなんですよ。噛むことは想定してね。そうなんですよね。今回自分は、鉄道模型を配置するような、え箱庭の取材にここへとやってきたのであって、高低差を求めてやってきたのである。架空の箱庭のことであるから、海の上、島々を結んで走る鉄道を想定するのも自由だったが、そうするための心の準備は全くできていないのであり、果たして世界のどこかには、主に海の上を走る汽車なるものがあるかどうかもわからなかった。実のところ、彼の中では、島を伝って海を渡るという想像自体が育っておらず、うんうん。並んで浮かぶ、あー、あワニ、ワニの、並んで浮かぶワニの背中を飛んでいく白ウサギでいいのかな。かわいい。白ウサギでもいいらしい。ハクトでもいいらしい。かわいいね。
白ウサギが浮かんだりする程度のもので、鉄道を通せるような強固な土台を海に作れずにいるのである。え鉄道沿いの道は平坦なのだが、線路を北へ越えると、急激に坂が立ち上がり、南へ向かえば、商店街と海が広がり、その先に、は、く、四国へ続く道が伸びていく。そうなんですよね。実際、文字と、文面と口語ってマジで異なるんで、あの、今私が読み間違えた、四国へ道、四国へ続く道が伸びていく。だと、高校だと多分四国へと続く道が伸びていくがすごく自然だと思うんですよ。でも小説として読む分には別に問題がないっていうね。なかなかこれが難しいもんで。彼が、まず把握する、街の形はそうなっており、それはそのまま、箱庭のプランへとなっていく。彼は最初に四角い平面を置くのであり、大まかに海と陸の見当をつける。海岸線に寄り添うように線路を描いて、山陽本線のようなものを考えておく。大宝山への道を散策しながら、箱庭に置く山の高さを考えていく。切り立つ階段を前にして、素直にロープウェイに頼ることにし、この人さ、階段を見に来たのにロープウェイ登ることにするっていうのがなかなかまた人間らしいですね。海への見晴らしの利く海への見晴らしの利く山頂へと至る。ロープウェイは、寺の境内に、境内にある、建物をかすめるような形で進み、町にはすでにあらゆるものが詰め込まれているようでもあって、どうにも自分が作ろうとしているものが先に実現されている。ちょっと待ってね。どうにも自分が作ろうとしているものが先に実現されてしまっているような居心地の悪さを彼は感じて、自分の作る箱庭ではロープウェイの行き先を天井にしようと決めることになるのである。うんうん。そうですね。確かに己を知っている。そう。リアル感はあります。かなり。大宝山から大宝山からの下り道には多くの石碑が並べられ、文学の小道と呼ばれるそこでは、尾道ゆかりの作家や詩人の文章が刻まれていて、栗のような形の大きな岩には、わからん。のどかさや小山お山に続きに塔二つ四季とあり、傍らには申し訳程度の、屋根に乗せた、白色の板看板が丁寧に、正岡式のどかさや小川に続くここがわからないっ
て、こう読み方書いといてほしいです。えっと、ひらがなで全部書いてる人いない？いないか。仕方ないな。のどかさや、お山に続きと2つ。松山の人、廃止、ホトトギスを発刊。俳句、俳句か革新の、あーん、大先達ね。わかりました。大先達となった。この句は、日清の役に、日本新聞の従軍記者として、尾道を通過した時の作で、西国寺かな。西国寺か。西国寺の三重塔と、天寧寺の怪獣塔を眺めたものであろう。ちょっとルビがね、ないとしてわかんないんですよね。と説明を施しており、なるほど、通過したものであるかと思ったりする。うんうん、通過しただけで刻まれるのということ通過しただけで刻まれるということならば、この山自体が尾道に多少なりとも関係した文章すべての貯蔵庫のようなものとも思えてきて、どうも箱庭の中に箱庭を作る男を見つけたような、箱庭の中でそれぞれに勝手に箱庭を作り続ける人々だらけであるような。しかもそれをしかもその全員が箱庭の趣旨を丁寧に解説し始めるような落ち着きのなさが、胸の奥から湧き上がるのを飲み込むのである。多分ルビ振ってくれは多分振ってくれます。ね。世に、トマトすき焼きというものがあり、ご飯の話し始めた。またこの人ね、すぐご飯の話し始めるんですよ。すぐすぐご飯の話し始める、ほんま。昼時なんだって。彼はこのレシピを尾道から持ち帰ることになるのだが、別段それをこの町で食べたというわけではなかった。町では店ごとに異なる、特徴の異なる尾道ラーメンを繰り返し食べ、おこぜの、唐揚げを試してみたくらいにとどまる。海沿いに並ぶ乾物屋で、土産などを物色しながら、海鮮が大々的に売り出されていないことに首をかしげ、自転車の客が見込めるだろうに、それらしい軽食どころがあまり見当たらないことを不思議に思った。うんうんうん。確かにね。今はあるのかもしれないけどね。これ50年前ぐらいの作品ですからね。そうなんですよね。おそらく食を楽しむっていうのが一番好きなんだと思います、この人は。家にとどまってるよりこうやって取材に行くっていうのが好きってことは、かなり外が好きで、
で、文章も別に、書くのが好きっていうよりは、あの、まあ、旅に行ったついでに文章を書いてみようっていう感じを感じる。感じを感じる。うん。トマトすき焼きに出会ったのは、林え？林芙美子。ほうほう。え？なんかめちゃくちゃ最近の作品？もしかしてこれ。私、青空文庫に載ってる作品って50年前の作品が多いと思ってたんですけど、50年前にもウィキペディアってあったんですかね？ウィキペディア？林芙美子を検索してみたウィキペディア上の、ことであり、そこには、昭和23年、1948年の主婦と生活6月号に、林芙美子のトマトすき焼きなるものの作り方が書かれていたのだと記されていた。それによると、えーと、薄く輪切りにした、トマトを、バターかラードで炒め、火が通ったならば肉を乗せ、美味しそう。醤油と甘味料を加えるということである。トマトの旨味と、割り下というトマトの旨味と割り下ということだから試してみようかという気になったが、そのままというのも芸がないから、もう少しレシピを検討してみて以下のようなものへと至った。アレンジもしてる。どういうことなんでしょう。私は読んでいるものは一体。輪切りにした玉ねぎを炒めておいて、ついでに好きな形に切ったトマトを投入する。割り下を注ぎ、好きなだけ煮て、バジルの葉をどさどさ入れる。溺れかけの玉ねぎやトマトの上に牛肉を広げ、溶き卵をつけて食べる。なるほど、うまいものだと考えながら、これはハワイで食べるものだというチキンヘッカ。ほうほうほう。ハワイで食べるものだというチキンヘッカ。チキンヘッカ。チキンヘッカ。確かにトマトが乗ってる。玉ねぎも乗ってる。こんなんあるんだ。美味しそうっすね。私ちょっとトマト食べられないんですけど。チキンヘッカの牛肉版ではないかと気づき、いや、チキンヘッカにはそれほど何も思うところがなかったという記憶がそこで蘇り、これは牛肉の力というものなのか、どうなのか。いや、チキンヘッカは生姜で味付けするのであったか、と記憶を探ることになった。ご飯好きね、あんた。尾道で林芙美子を調べた成り行きはこういうこと、え成り行きは、成り行きというのはこうである。尾道の商店街の入り口には、傍らの、旅行カバンにコウモリ傘を立てかけしゃがむ、林芙美子の像があるのであり、片手には携帯電話を持つかのように顔の横に添えられていて、さて、どうしてこんなところに林芙美子がと窮地に出会ったかのように振る舞うために検索をかけてみたからである。その銅像の手前には海が見えた。海が見える。5年ぶりに見える。5年ぶりに見る。尾道の海は懐かしい。そういうのがあるんだ。そう。
辞書を引かないってところにちょっと現代さを感じますね。うんうんうん。という文章が、四角い石に刻まれている。なるほど。ゆかりの人であったか。ということなのだが、林芙美子は放浪記を記した通りに放浪の人生を送った人なのであり、この土地にも各地を転々とした後、13でやってきた。以来、19の年に恋人を追い上京するまでを尾道のあたりで過ごす。尾道時代を思い起こした文章などは貧困に追われる体で明るい青春なる雰囲気のものではないのだが、その後も尾道へと戻っては文章を書いたりするわけだから、当人の感覚としては書かれるものもあっただろうし、当人の感覚としては書かれるものもあっただろうし、あえて書かなかったものがあったはずだし、書き得ぬものがあっただろうと思われた。なんかこういう言い方好きですね、この人。こういうこともあっただろうし、こういうこともあったはずだし、こういうこともあっただろうと思われたっていう言い方をめちゃくちゃしますね、この人。とはいえ、林芙美子の歩いた道は国内のみとどまらず、欧州にも及ぶわけだから、秘蔵にはどこか尾道から林芙美子への片思いを思わせるものが、あるのであり、林芙美子にとって多くの場所の一つであった尾道が、尾道側から、見ると世界全体へと広がってしまうようなところもある。そうなんですよね。ちょっとまどろっこしい言い方っていうか、読むときにちょっと若干読みにくい。いや、読む想定で書いてないと思うんですけどね。うん。でも読む側も、なんか、あれちょっとさっき読んだのと一緒じゃないみたいな雰囲気を感じずにはいられないでしょうね、これは。何か、箱庭について大切なことを理解したつもりになって、彼はメモを取り出すのだが、確かに、何かに気がついたという感覚が残っているだけで、言葉の方は出てこなかった。うん。まあ、そうなんですよね。やっぱり、この時代なのかわからないですけど、時代風景もあると思うんですけど、これは。あの、おそらく、アニメとかもうワンクールストーリーがあるわけで、何か小説にもこれ以上の文字数じゃないとダメだよみたいな事情があるんじゃないかなって思うんですよね。だからちょっと先延ばしにしたような言い方っていうのが流行ったりした。それでちょっと読みにくくなってるんですけど、私たちは。いや、それはね、多分大人の事情としてそういうのがあるっていうのは否めないと思います、かなり。うん。尾道には林芙美子と志賀直哉にちなむ、建物が存在する。ふんふんふん。私がちょっと戦学でわからないんですが、これは。小説家か。へえ。へえ。なるほどなるほど。ちょっとわかんないっすね。また読もうかな。うん。林芙美子の記念館は、新宿区中江にもあり、こちらの方が作家として身があった後の住居であっ
って安定感というものがある。志賀直哉というのも、林芙美子とは全く違った意味で旅の人であったから、これは関連施設がどれほどあるのかさえよくわからない。尾道時代に構想が始まる、暗夜航路は、千葉県、なんだっけな、忘れちゃった。我孫子市ね、我孫子市。千葉県我孫子でも、書き継がれ、完結するのは奈良の、志賀直哉の旧居でのことであり、松江では志賀直哉が滞在した家にまた芥川龍之介が、過ごすというのということなども起こってエピソードを拾って歩くだけでも大事となる。記念館といえば、建物だからまだしも、まだしもとして、まだしもとして、はいはいはい。えー人物の像というのは密かに増殖するものであり、そういえば鹿児島へ取材へ行った時にも、林芙美子に出会ったような記憶がようやく蘇り、あちらには立ち姿はあった、あちらは立ち姿であったではないかと思う。なぜ鹿児島と、鹿児島にというのは、林芙美子の本籍地がそこにあり、母親の故郷があったとか何かそういう理由であったはずである。近くには少女時代の林芙美子の像が林芙美子像が腰掛けていて、異なる時代の同一人物の像が同じところに並ぶということが当然のようにそこでは起こっていたのであり、彼を不安にさせたのである。なるほど。どうしても過去の像がそこから独自に生活を開始していくという情景が浮かび、なんかこの人がなんか箱庭が好きな感じが若干ここに出てますね。ね、各地に像があるっていうのはそれはそれで別の人なんじゃないかみたいなね。一人の作家の人生を次々としては同じような人生をまた繰り返すという不幸が、そこで増殖してしまう。なぜなら像を作られるような作家は作家として死んだ人物であり、別の人生とはいい、ん異常。ほうほう。とはいうもののみたいな感じか。別の人生とは異常。ある時ふと作家を辞めたりできないわけで、あくまでも作家の悪にとらわれてしまいそうだからである。像になることのない人生、何ですか？像になることのない人間の性はわざわざ分岐などせずとも自由で、時間の中で好きな方へ歩いていけば良いだけなのだが、像は複数だって聞く上に、うん像は複数だって聞く上に、どっちだろう、複数だってなのか、複数だってかな。複数だって聞く上に、全く異なる像同士が同一人物であるという奇妙な事態が生じ得て、取材の後には箱庭へ小さな人影を、多数配置することになると、彼としては様々思うところがあるわけなのだが、街の並びに現れたパン屋航路の看板に物思いも吹き飛んでしまい
そっか。よかったね。パン屋に出会えて。それは何かと問われても、パン屋以外の何者でもない。うん。これは後に彼が、家族とトマトすき焼きをつついている時に判明した話なのだが、自転車乗りという人々には、決まった食事の取り方というものがあるらしい。日に100キロを走るというような人々の間にあっては、ここで止まったジュース、ここで止まったジュースを一杯、あちらで止まって唐揚げを、というような栄養補給はもってのほかで、適度に水分を取りつつ、決められた燃料を消費していくというストイックさが必要らしい。自転車乗りの本文は、自転車に乗り続けることであり、観光にうつつを抜かすことにはないのである。明日どれだけ走ることができるかをかけ、早めに就寝することになり、日が昇る頃、その姿はすでに車上だ。なるほど、すると、自転車乗りたちが集う盛り場、森場盛り場というもの、というようなものは形成されにくそうに聞こえてくる。確かに、ないですね、そういうの。食に勝てないんですよね、この人。マジで。マジで食に勝てなくて。ご飯の話しかしない。実際レモンを求めて島を歩き続けてみても、特に自転車宿とでも呼ぶべきものは見当たらず、島を一つ一つ巡りつつうまいものを食べ歩くというようなスタイルはあまり想定されていないようである。彼は尾道を取材先に選んだ理由に、レモンの一大産生産地であるというものがあるのは先にも触れたが、これには主に島で生産されているものらしく、駅前のフェリー場から乗り場か、駅前のフェリー乗り場から、瀬戸田を目指すことにした。島を降りれば一面のレモン畑というわけではなく、適当に見当をつけて歩き始めると、様々の柑橘類の低木が現れるのだが、彼にはそれらの区別がつかない。実際のところ、当の、柑橘たち自身にも区別がついているのか、彼はやや疑いを抱いているのであり、こう近くに、もう私ね、マジで決めつけて読んじゃう。よくない。よくないよ。よくないよ。こう近くに、多種が混ざって植えられていると、やがて一種になってしまう、やがて一種なものになってしまう。一様なものにかな。一様なものになってしまうのではないかと思ったりする。それでも島の地域によって、どの、柑橘が優勢かという区分は存在するらしく、レモンの地域は、生口島ということになるようなのだが、なかなかその姿は見えないのである。レモンを求めて島を歩いていくうちに、やはり旅は箱庭の中でするものだと彼は思って、自分の作る箱庭はレモンを、駅の近くまでとも言わずとも対岸の島あたりに植えようと思う。彼の撮った写真の中では、尾道駅構内
211K、5008M。読めないよ。なんですかこれ。読み方。ありがとう。自公寺。自公寺。自公寺前踏切。自公寺前踏切。連絡先。岡山電気指令通、指令、指令、新通指令室。読めねえ。と、横書きされた、白い看板が踏切の信号の下にあり、線路を越えた道はすぐさま階段へと続いている。その後にも、人里塚地、人里塚地下道、えーっと、こっちじゃないよね。京都じゃない。東今。これわかんないな。東山の、東今のに踏切。千光寺前踏切などなどが続く。千光寺前踏切、イントネーションが関西寄りになってしまうのは申し訳ない。千光寺前踏切では、まず階段を登って、線路と同じ高さまで行き、線路を越えてまた階段を登るという道筋になる。歩道橋を越える作りもあれば、線路の下をくぐる配置もあって、目線と線路の高さが同じになり、向こうへ、海が見えるということなども起こる。久保八幡神社では、参道入り口の鳥居を抜けて進むと、まず大通りに出くわすことになるのであり、そこから階段の登った先には踏切があり、線路を横切った向こうにまた鳥居があって、本殿があるという構成になる。鳥居の向こうへ、踏切が見え、また鳥居が立ち、本殿まで見通すという構図になって、これは彼の箱庭に取り入れられている。8作入りの、やった、8作読めた。ちょっと待って、嬉しい。どうでもいいけど、どうでもいいな。ちょっと待って。8作入りの大福などを、買い求め、食べ歩く彼のすぐ前を、ジーンズにトレーナー姿のカメラをジーンズにトレーナー姿でカメラをたすき掛けにした男が歩いていくのを彼は見つめて、果たして以前にこうして自分の背中をまじまじと見つめたことがあったかなと彼は考え、それが取材中の自分であることには疑いさえ浮かばない。あれが数時間前の自分であるのか、数時間後の自分であるのかは、まあ、些細な問題だとはいえ、今こうして歩くこの街には、自分の姿、自分と同じ姿の自分がたくさん歩き回っているのだろうと思う。その後について歩いていくと、向こうの自分は夜の海辺にたどり着いており、無造作に柵を越えると、そのまま海へと飛び降りてしまう。なるほど。彼は、水は彼を受け入れず、向こうの自分は平気な様子でそのまま
水面を歩いていくのだ。おお。後の、後に彼の作ることとなる箱庭の山は美しく桜に彩られ、対岸にはレモンの黄色が鮮やかで、瀬戸内海の東側では、日が暮れ始め、西側では、夜が明けかけており、海には朝から、その朝の、えっ、と、海は朝からその朝へと続く夜へと向かって流れていく。うん、うん、うん、うん。と箱庭の中に、夜が訪れ、そこには携帯電話での通話を終えて、コウモリ傘とカバンを下げて立ち上がり、えー駅舎へと向かう、駅舎へ向かう林芙美子像の姿がある。出て行かせるのはまずいかとも思ったのだが、彼女はまたここへ帰ってくるに決まっているのだと思い直した。箱庭には街を、歩き回る、数人の志賀直哉も配置されていて、その全員が街角でパンを買い求め、自作のタイトルをパン屋航路に改めようと考えている。自作かな、自作のタイトルを。鳩場には海へと向けて駆け出している少年がおり、その手にはレモンが握られている。彼はミダトンクレーンを巨大怪獣とみなして爆弾を投げつけようとしているところだ。そうして彼はレジンで作った海の上へとミニチュアの彼の姿を置いて、これで辻褄はあっただろうかと少し考える。辻褄を合わせたから何なのだとおかしくなって笑い出す。彼は箱庭の線路の上へ、箱庭の果てから容疑者を送り、林芙美子がその客、林芙美子がその客車へと一人乗り込む姿を想像している。ということでございました。読めない漢字がありすぎる。ちょっと。ありがとうございました。ちょっとね、私は今、あれなんですよ。今から面接に行かなきゃいけなくって、その滑舌練習にと思ってこれを読んでたんだけど、ちょっと今、一瞬でもそれを忘れることができてとても嬉しいです。やっぱりそうだよね。1900でもないな。2019年だ。2019年の話でした。それにしては結構古い話だったんだ。あ、ありがとうございます。ということでね、銀河模型の夜、これにて終了でございました。ありがとうございました。私の気もそぞろだったところをちょっと落ち着かせてもらいました。ありがとうございました。間違えた私今。鉄道模型のよね。ごめんね。ごめん。本当にだよ。マジで。鉄道模型の夜。鉄道模型の夜です。すいません。本当に。面接頑張ります。はい。またなんか、
短編か。言うほど短編か。また短編読みます。1時間かかったけどね。ありがとうございました。みんな来てくれて。マジで来たらもう終わりだったのはもう本当に申し訳ない。お疲れ様でした。